こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。北朝鮮から弾道ミサイルの脅威は未だ薄れていない状況だ。やはりイージス艦はいざという時のためには国土防衛には欠かせない護衛艦と考える。イージス・アショア計画も難航している中、ミサイル防衛にもう一つの防衛方法を模索している。南シナ海では中国が人工島を着々と島の面積を拡大、軍備を増強している中、また尖閣では中国から漁船が追い回される事件まで近日起きている。離島防衛や離島奪還作戦には水陸機動団が結成、海兵隊との合同訓練を日々こなして有事に備えている。さて、イージス艦が今後の役割として迎撃ミサイルだけで大丈夫か、巡航ミサイルの検討も視野に入っているのではと考える部分もある。米国も軍事力を方向転換していく時期に来ている。日本もまたその時に備えて装備しているかのような装備品の数々だ。では詳しく見ていくとしよう。海上自衛隊の新型イージス護衛艦として2020年3月に実戦配備を迎えたのがマヤ型の一番艦にあたるネームシップのマヤであり、2番艦ハグロも2021年の就役を目指し準備中だ。マヤは海上自衛隊が保有する7隻目のイージス艦となった艦艇だが、基準排水量8200トン、満載排水量1万250トン、全長170メートル。全幅21メートルとサイズ的にも最大のイージス艦となっている。具体的には、前級のイージス艦であるアタゴ型が、基準排水量7750トン、満載排水量1万50トン、全長165メートル。全幅21メートルであり、全幅を除く項目で大型化していることが見て取れる。今回のマヤに続いて、予定通りに2021年にハグロが就役を果たせば、これまで海上自衛隊が目標としてきたイージス護衛艦8隻体制での運用が実現することになる見込みだ。これまで海上自衛隊が進めてきたこのイージス艦8隻計画は、全国の横須賀、佐世保、舞鶴、呉の4カ所の基地に各2隻ずつを配備し、日本列島全体をカバーする防衛網を構築する目的がある。これは日本を標的とした敵国の弾道ミサイルを迎撃するための配置であり、主に北朝鮮が打ち上げる弾道ミサイルの脅威に対して、これを排除する仕組みとして整備されてきたと言えるだろう。現在の最新鋭イージス艦たるマヤには、イージス兵装システムの機関としてイージスベースライン QC の日本版である J7 バージョンが採用され、基礎的な部分からも向上が図られている。加えて、弾道ミサイルに向けた個別システムもイージス BMD5.1 と、
呼ばれる最新版となり、これまで迎撃が困難であったロフテッド軌道の弾道ミサイルに対しても対応可能な領域の拡張が実現されている。このロフテッド軌道の弾道ミサイルに対抗するために、ミサイル自体も従来型の SM-3 ブロック 1A 及び 1B ではなく、アメリカと日本との共同開発である SM-3 ブロック 2A 対応したものとなっている。これらマヤに採用される兵装システムの中でもひときわ注目を集めている機能が、時間以外の友軍の領艦や航空機と敵目標についての情報を共有できる共同交戦能力と呼ばれるものだろう。これは時間のみのレーダーで敵目標を捕捉する場合、どうしても捕捉し得ない死角の発生を極力抑え、同様の機能を有する艦艇同士はリアルタイムで最も有効な迎撃動作を行えるものと期待されている。日本では航空自衛隊が配備を進める E-2D 早期警戒機への導入も並行して進められており、広範囲で敵目標の情報を取得し、先の SM-3 ブロック 2A ならば従来の倍の約1000キロの高度まで迎撃可能と見られている。共同交戦能力と並んでマヤが注目されている兵装システムに、新型の SM-6 艦対空艦対地ミサイルを搭載可能である点も挙げられ、従来のイージス護衛艦には備わっていない能力だ。これは SM-6 艦対空艦対地ミサイルが弾道ミサイルではなく低空を飛来する敵巡航ミサイルへの迎撃を約300キロの射程距離で担える兵器であり、現在の中国やロシアの脅威に対抗するものといえよう。むしろ北朝鮮が放つ不確かな弾道ミサイルよりも、急速に拡張されている中国軍の巡航ミサイルに対応する兵器システムとして、マヤやハグロだけでなく、前級の護衛艦へも付与すべきだろう。こうした護衛艦、マヤなどに最新のイージス兵器システムが搭載されることと並行して、陸上自衛隊では地上から展開するイージスアショアの調達配備を進めようとしている。しかし、今回のマヤやハグロの建造コストが約1700億円であることに比して、イージス・アショアは1機約2000億円を軽く超過してきており、陸海の違いとは言うものの少し疑問符もつく。やはり四方を広い領海に囲まれた日本の地理的特性を鑑みれば、運用場所が限定される陸上よりも海上に展開する護衛艦の数を増やして対応する方が理にかなっていると感じられてしまう。さて、マヤだが、イージス護衛艦としてはこれまで見てきたように海上自衛隊の最新鋭艦なのだが、実は前級のアタゴ型や前々級の混合型に比べスペックダウンしている項目がある。唯一といっても
良いこの部分とは、癌の速度を決定する要因の一つである気管部であり、最大で約10万馬力だったものが約 6.9 万馬力と約 30% ほども低下しているのだ。それでも使用上の最高速度は全ての癌で約30ノットとなっており、瞬間的な速度を追求することより4機も搭載していたエンジンを半分の2機に抑えることで低燃費と実用上の速度の両立を目指したものと言えるだろう。